はい、というわけで今回はイベントの後編をやっていきましょう。今回の目玉は何といってもこちらの七賢者のシュガーちゃんですね。実装されています。でちょっと時期がずれるんですけど、こちらの3月4日からですね、こちらもサプライズですね。ポルカですね。あとコルクちゃんですね。これはキララジオで出ていたコルクちゃんですね。こちらも実装されるので、まあぜひガチャ引いてみてくださいね。今朝更新された公式ツイッターですね、情報出ていたんですけど、まあこれですよね。 GA 芸術家アートデザインクラス、ついに参戦ですね。これサプライズだったんですね。こちらですね、棺担ぎの黒ですね。こちらは参戦決定ムービーなんかも公開されていますので、こちら見てみてくださいね。ではでは後半の特攻ガチャを引いていきましょう。まずはチケットからですね、引いていきましょう。なんとコルクちゃんが当たっちゃいましたね。ありがとうございます。遠出なら同行する、問題ない。荒ごとは行商で慣れてる。自分の身は自分で守る。なんなら頼ってくれていい。こちらは先に実装されてるみたいですね。いい感じに検証できましたね。これはシュガーちゃんガチャじゃないんですね。もともとだからシュガーちゃんだけ入ってるガチャじゃなくて、もう後半のやつも入ってるんですね。ありがとうございます。ありがたく使わせていただきますね。てな感じでトップページもシュガーちゃんバージョンになってますよ。で今回もこちらですね、キララパスポートを購入してしまいましょう。皆さんもお金に余裕のある方はぜひ買ってみてくださいね。よし、 OK ですね。やったぜってことでね、なんとか当たりましたね。びっくりした？シュガーだよ。甘い匂いがしたから来ちゃった。え？シュガーにも手伝ってほしいの？しょうがないな、甘いお菓子くれたら頑張るよ。かわいいですね。これ戦士なんだけど回復なんですよね。ちょっと特殊スキルになってますね。ありがとうございます。大事に使わせていただきます。今回当たらなかったポルカちゃん、まあこれはですね、さすがに当たった方がおかしいだろうっていう確率だったんで、3月4日の0時よりピックアップがあるので、こちらも要注目ですね。なんといってもコルクちゃん当たっちゃいましたね。これ当たるんですね。ピックアップ外で当たってしまいましたけど、本当にありがとうございますね。ちょっと難しかった系ダンジョンですね。シュガーのとっておきのクッキーあげるから元気出して。こちらの16章ですね、大型ボスが出るところですね。で今回からですね、こちらのキララ装備ですね、こんな感じにバトルの入場画面でも変更できるようになったみたいですね。でこちらはですね、ドロップアイテムもこんな感じにまだまだ落ちない方のダンジョンなので、こういう感じにまあ攻撃重視で置いておいてもいいかもしれないですね。
で、フレンドさんにシュガーちゃんなんかを連れていくといいかもしれないですね。ではちょっとやっていきましょう。よし。よし。受けて立ってやる。で、僕の場合はこの手前のやつを先に倒しちゃってますね。これで大丈夫だよ。勢いつけ。よし。手足振り上げりゃりゃ。やったな。で、この真ん中を倒すとどうやら両端も倒せるみたいなんですけど、こういう感じにバリアをやってくるんですね。これの解除っていうのがまだまだ不完全な部分が多いので、まあ順当に倒していきましょうね、今回はね。で、この両端を倒してもそれなりにアクションが違ったりするんで、こういう倒し方もあるみたいですね。おっと、これならという感じに、まあ戦士でも火力が通るんですね。よし、いいですね。オッケー。あ、いいですね、倒れましたね。こういう感じに倒れるみたいですね。そう。で、このバリアが剥がれるっていう時があるんで、これ待ちですね。こういう感じに全然当たらないんですね。もう ほとんど空振りみたいな状態になってます。おっと、危ないですね。こういう感じになるんですね。これ気をつけた方がいいですね。お、解除されましたね。ではでは、シュガーちゃんを使いましょう。ここですね、新スキルですね。これは使わなくてもいけますよね、まだまだね。じゃあ、とっておきを使っていきましょう。いきます。私のとっておきを見せてあげよう。えい、そうだ、ミオを呼んでみよう。今どんなパンツ履いてるの。娘星人だぞ。待って、こら、そのお菓子はシュガーのだぞ。どうだ、楽しかった。いいですね、回復も入るんですね。こんな感じのスキルになってますね。さすがのシュガー様でしょ。こちらはもう本当に勝ち優先でいった方がいいかもしれないですね。じゃあ、超強敵クエストからまたこれ出てくる可能性があるんですよね。まあ、それの対策なんかも考えていきましょうね。で、今回の超級クエストはですね、こんな感じに1から考えるの苦手なのに、シーズン3までありますね。このチケットを集めていきましょう。この武器の素材集めなんかも同時にできるので、まあ用途に合ったものを周回していくのがいいかもしれないですね。こちらのシーズン3ですね、専用武器のちょっと素材が足りないんですね。なので僕はこちらをやらせていただきますね。こちらもオート周回できた方がいいですね、できるだけね。ではやっていきましょう。ここもできるだけオート周回ができた方がいいですね。よし、行きましょう。私も行くわ、よろしくね。ではでは、オートで行きましょうね。お姉ちゃんはバッチリ。あ、ちょっと体力多めですね。あ、でも行けますね。いや、硬くはないみたいです。行くよ。ビシバシと行きます。うん、はい、もいけますね。よし、ね、OK、ではでは、ついでにこちらのコルクちゃんのスキルも使っていきましょうね。負けない。新スキルですね。よいしょ、行きましょう。いいですね。ひとえに風の前の塵に同じ。よし、いいですね。状態効果も入るんですね、これね。よいし
外周一緒よしですね。佐藤攻撃は最こんな感じでもオートで勝てますね。みんなのおかげよ、ありがとう。よし、いい感じですね。よし、めちゃくちゃ落ちますね。こちらのシュガーちゃんのダンジョンですね。こんなやつシュガーがボコボコにしちゃうよ。こんな感じに、いい感じに水のダンジョンがありますね。なのでこちらのシュガーちゃんで回してみましょうね。こちらはですね、特殊モーションが入るみたいなんで、まあぜひ当ててみてくださいね。さすがにいけますよね。特攻フルメンバーで回してみましょう。では行きましょう。準備万端、出発するよ。よし、オートで行きましょうね。ほら、手かくから頑張りな。シュガーだけど、こういう感じですね。武器なんかもなんか違うんですね、やっぱりね。あのアルシーブなんかと一緒ですね。全然余裕ですね。やっぱ周回ダンジョンなんでこんな感じになってますね。守りも完璧なのだ。いいね。よし。最後は必殺技使っちゃいましょうかね。よっと。一回使ってみましょう。スローモーションでいきましょうね。なんか範囲攻撃っぽいですけどね。にゃー、楽しかった。一応単体みたいですね。痛いよ。よし、ついでなんで使っちゃいましょうね。みんな、私に力を貸して。わ、しのさん、もし捕まっちゃったらこんなことに。皆さんに宣戦してくれ。しのさんは私の妹だよ。お姉ちゃんに任せなさい。よし、いいですね。よっしゃ、勝った。こちらは音で回せますよね。OK ですね。で、次は3月1日の17時に開放ですね。